いします。ただいまご紹介に預かりました、ミルカと申します。どうぞよろしくお願いします。本日は、塚原山神社、祭礼開催おめでとうございます。今日はですね、武能会長の小針さんの方から、お声がかかりまして、本日ここで演奏させていただきます。ちょっとこの神社の、祭礼にふさわしいかどうかは分かりませんけど、元気いっぱい楽しく演奏しますので、短い時間ですけどお付き合いのほどよろしくお願いいたします。それでは最初の曲、お祭りの曲になります。日本名で、花祭り、武庫の曲名「エル・馬は慶女」という曲から演奏させていただきます。よろしかったら手拍子などよろしくお願いします。
すみません、蚊取り線香は新聞紙が燃えてるみたいですけど大丈夫ですかね、テーブルの下。1曲目は花祭りでした。割とこう私たちの音楽はフォルクローレと言われる音楽なんですけども、聞き覚えがある曲かなっていう、感じの曲で聴きやすいと思いますので30分ほどお付き合いくださいませ。続きましては、中女の花が咲く頃にという曲をお送りいたします。
か陽気な曲を聴いてお酒飲めてますか？私たちもさっきこの準備が終わってからごちそうを呼ばれたんですけど、とても手厚い歓迎でありがとうございます。で、豚汁が美味しくてね、おかわりした人もいました。美味しかったね。大変美味しくいただきました。ありがとうございます。ちょっと楽器の紹介をいたします。この音楽で特徴的な、まずこのチャランゴという弦の楽器をご紹介します。これチャランゴと申します。ちょうどねウクレレのような大きさなんですけれども、ウクレレとね似てるんです。ここがソドミラ、ここまで一緒なんですけど、それまた2がついてるんですね。でしかも1つのコースに2本ずつ、弦がついてますので、全部で10本弦が張ってあります。で、こういう音が鳴るんですね。チャラチャラ鳴るからチャランゴと言います。今ではあまりないんですけれども、これ今木で彫ったボディなんですけども、ここにですねアルマジロの甲羅を使った楽器もあります。チャランゴです。続いてギターです。はい、ですね、見慣れない楽器がたくさんあるかと思うんですけれど、唯一皆さんこれは知ってるぞというのは、これはギターですね。普通のギターです。こういう音楽で使うのはクラシックギターなんですけれど、皆さんおそらくフォークギターですとか、エレキギター、あと何ですかね、いろんなギターありますけれど、ギター触ったことある方いらっしゃいますか？いらっしゃいます。神主さんがありますね。この楽器で音楽ではですね、このクラシックギターというのを使います。普通の本当にクラシックギターですね。ジャンル的にはフォルクロールも付きありますけれど、あとフラメンコなんかもねあるんですけれど、なんでかみたいなのをやってますけれど、ギターでした。よろしくお願いします。フォルクローレの原曲は割と日本に入ってきてる曲がありまして、灰色の瞳なんかも、そう、灰色の瞳を知ってる方、加藤登紀子さんなんかが歌った歌なんですけど、それもフォルクローレが原曲だし、他にあったっけ、コーヒールンバなんかもそうなんですね。それ知ってますか？ありがとうございます。それで次にやるのは、1970年代に日本だとか世界1990年代だ、バブル時代ですね。そうですね。その時代に日本や世界で流行ったランバダという曲があります。その曲もこちらが原曲で、ちょっと、失恋の曲になるので静かな曲ですが、それを演奏させていただきます。ジョランド・セフェ、泣きながらです。「
今ですね、氷とかビール、生ビールのサーバーが来たようですね。皆さん、生ビールの、違う、サーバーではないですか。生ビールのサーバー入りました。皆さんどうぞ冷たいね、ビール飲めると思いますんで、どうぞどうぞ前の方に来てください。生ビール欲しい方。今の曲、皆さんどっかで聞いたことあるのではないかと思います。ですね、私ですね、ミルカと申します。ミルカっていうのはですね、ケチュア語でですね、混じり合うとか混沌とするとか、そんな意味があります。先ほど歌った歌もですね、スペイン語とかケチュア語とかちょっと混ざってるのはありますけれど、ちょっと今日はですね、日本語で歌う歌がちょっとないんですね。なかなか意味が、ね、伝わりにくいかと思うんですけれど、雰囲気でぜひ、先ほどのジョランドセメっていうのもですね、日本で石焼き身のランダバですか、ちょっと色っぽい感じで踊るやつですね。ランバダですね。バブルの頃なんか踊ったようなお姉さん、昔のお姉さんいっぱいいらっしゃるようですけれど、踊ったんじゃないですかね。ランバダですね。ランダバどっちだ。はい。あと皆さんもですね、ぜひ積極的にもしできましたらね、踊るとか手拍子とかしていただきますと、私どもますます乗って演奏させていただきますので、その辺どうぞよろしくお願いいたします。なかなかこうちょっと時間をつないでくれと言われて一人で喋るとちょっと辛いものがありますけれど、慣れてないもんですから。さあ、生ビール入りました。どうぞ皆さん前の方に来てですね、神主さん赤い顔しますけど、どうぞ生ビール美味しいですよ。ぜひ来てください。神主さん美味しいですか、生ビール。顔がますます赤くなってきますけど大丈夫ですか。じゃあ BGM 代わりに BGM 代わりですね、ちょっと日本語の歌をですね歌いますので、気にせずに皆さんどうぞビールサーバーの方に来ましてですね、冷たいビールをですねいただいてください。ぜひぜひ。ちょっと BGM 代わりで日本語の歌を歌いますので、気にせずにですね、前の方にどんどん来て生ビールを、持ってっていてください。美味しいですよ、きっと。今日は車だから僕は飲めないんですけれど。
ございました。はい、皆さんどうですか、生ビールいただいてますか。すごい美味しそうで、なんか飲みたくなっちゃいますけれど。次はですね、こんな楽器を使った曲をやりたいと思いますが、これ見えますか？なんか出てきましたね。なんかちょっとでかいネズミのようなやつですけれど。さあ、外何の動物でしょうね、これね。あ、さすが素晴らしい。アルバジオという声がかかりました。詳しいですね、さすが。これ本物です。これはどんな楽器かっていうと、ここに木のヘラと歯車みたいな木があって、これをリズムの楽器に使った曲をやります。あと手拍子やってます。はい、この曲はね、皆さんにちょっとご協力をいただきたいところです。途中で「コンラスマーノス」っていうのがあるので、コンラスマーノスしたらパンパンパンと3回手のひらを叩いてください。でその後にコンロスターコスっていうのはタコスかかとなんですね。トントントン。もし座ってて大変だったらパンパンパンでも大丈夫です。じゃあちょっとやってみましょうか。コンラスマーノスパンパンパンコンロスターコストントントンです。ありがとうございます。ぜひ皆さんの協力がないと成り立たない歌ですので、よろしくお願いします。「
調査、蝶々って意味ですよね。蝶々という意味だそうです。でも一説では蝶々じゃなくて牢屋に閉じ込められた時のドアの蝶つがいの音っていう説もあるそうです。結構これ南米の私たち南米の音楽をやってるんですけど、南米の中のアンデス山脈のインカ帝国とかあった頃の音楽なんを源流にしてる音楽なんですけど、当時は奴隷文化だったんですね。そういう悲しい歴史を背負ってる音楽でもあります。続いて楽器紹介です。これは太鼓です。意外と私がこのくらいで持てちゃうくらい軽いものなんですけど、日本の太鼓と違うのはここに毛がついたままでございます。試してません。羨ましいですよね。ボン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 と音がするからボンボという名前でございます。続いてはサンポーニャ。はい、私の持ってる楽器はサンポーニャ。一説ではシークという言い方もあります。束になってるんですけど、一本一本が音の長さ、音の高さで長さが決まるという逆だね。長さで高さが決まるということですね。風のような音がするサンポーニャでした。続いての曲もちょっとだけ協力してほしい曲なんですけど、途中で「はっ!」ってやるところがありまして、でちょっと練習しますね。いけるとめって朝ラベルでビビレパラティそこで「はっ!」皆さん右手の拳をギュッと握りしめてですね、はっもう一回いきますよ。ビビレパラティいいですね。そんな感じでぜひ盛り上がってください。こちらのお兄さんはそろそろ準備です。こんなことやってきたら準備ですよね。間違ってもね、隣の人を殴らないように気をつけてください。
りがとうございました。どうもこのハーのご協力ありがとうございました。ありがとうございました。盛り上がってますか？アリーナ盛り上がってますか？お酒飲んでますか？神様の前で失礼いたしました。続いて神主さんありがとうございます。あ、どうぞどうぞ。よかったら吹いてみます。弾いてみます。何に一番興味がございますか？あ、ベースですか。ああいいですね。どうぞどうぞ。じゃあ、コーヒールンバ。急遽ですね、神主様加わっていただきまして、コーヒールンバという曲をですね、演奏させていただきます。皆さんこの曲は多分ね、ご存知かと思うんですけれど、古くは西田幸子さん、若い頃でしたら、誰だったか忘れましたけど、荻野目洋子、恵子、どっちだか忘れましたけど、歌ってたかと思うんですけれど、さあ、神主さん、うまく合わせていただけますよう、よろしくお願いいたします。